最後、本当に一番印象的なのはやっぱりレースに終わった時にね、自分も何が何だかさっぱり分かんなくて、決勝3回、1回目はトップでゴールして、で2回目は失敗して、で3回目で決まるって時に、その時もやっぱり大きな失敗して、そこからどんどん追い上げていって、結局トップでゴールしたわけじゃないんだが、結局タイムでの集計なんでね。だから終わった瞬間、私には分かんなかったんですよね。トップゴールじゃないんで。ところが周りが一斉に騒いだわけですよね。で、周りの人たちはよく分かってる。自分は全然分かんないんで、あれ、ひょっとしたら勝ったのかな負けたのかなって騒いでたので、誰かが優勝したで、それが一斉にみんな正美の家来て、私の家来て、当然違う場所にいるんで正美に会えないんですよね。で、ところがもう何が何だか分かんないんで、みんながおめでとうおめでとうって来て、本当本当っていう感じでね、当然その場で結果発表しないんで、でもそれが本当に優勝したっていうことが決まって、本当ですか本当ですか本当ですかってもう聞いてて、それでやっぱり何十分か後にようやく暫定結果発表と、その時になって初めて優勝したんだってことになってね、もうびっくりした。そうするともう急になんかもうバーッとこう感情が出てきてね、もうこう涙がボロボロ出てきたのをね思い出しましたね。全然信じられなかったっていうか、そんな感じでしたね。初めてではないけど実際にそうしてレースをした初めての世界選手権、その前年度の時はもう参加しただけっていうのね、今度は本当にもうレースに参加して、そして勝てたと。TQ を取った時点でもうちょっと夢のようだったんですけどね、これでもう負けてもいいわと思ってたのが優勝まで行ってしまった。これはもう本当に自分夢見てるんじゃないかなっていうような、そんな気分だったですね。これ前後一緒だったのかな。違うね。この辺はもう繰り返しになるんで、これの油分を落とす。オフロードの場合、このボールを落とすとね困るんですよね。これ土の上を落としたらまず見つかんないですよね。ある時そのレース場でこれ落としてしまったんですよね。こう8つあるのに1個なくて7個でしかなくなったんで、いいやと思って6つにして間2つ抜いて走らせたら全然普通に走りました。ちょっと待って、ボールないのもうスペアスペアなかったんでね、どうしようかなと思って、6つあったらいいやろと思って、どうしてこの8個っていうのがなくてもいいということですよ。特にフロントなんかね、これも後ろと同じように入れてちょっと引っ張っておくと、この一応これもね裏表あるんですよね。真っ平らな方が裏で、やっぱりちょっとこうラウンドしてる方が表、どっちでも買わないんですけどね、気分の問題で。ペアリングを入れておくと、こういう状態ですね。切ってしまってもいいんですけどね、切ろうか。そうすると作業がしやすくなる。これも山を背にしてブラッククリスですね。最初は電気でもいいんですけど、マイナスドライバーがあった方が引っかかるんですよね、これが。
これマイナスでなくてもさっきの R 電キーですね、これでねじっていっぱいまでねじってだいたい180度、これで軽く動きます。この両方を押さえて、ダメですね。今のでリングが乗り上げてたんですよね。だからもう一回締め直し、私が世界戦で失敗したやつですね。これでいっぱいまで締め込んで大体180度、これで両方押さえて回らないですね。これ何かドライバーでも入れて、これよく説明書に載ってるこういう状態で、これがかなり硬く曲がる、この程度だともう滑らないんで、あまり締めすぎるとボールが早く下手なんで、これで OK です。だからかなり前から、この時は第2回だったんでね、第1回の世界選手権に出たかどうかわかんないですけれど、その後もすぐに取り掛かったんじゃないですかね。地元イギリスの大会ということもあり、そうもうこの出来から見るとやっぱり世界選手権を狙った車っていう感じしますね。ただ売るだけの車ってこれだけのもの作らないし、かなりセンセーショナルな車ですよね。ちょっとこれ冬場なんかの場合はあらかじめこの樹脂をこの部分ね水につけておくと水分を含んでちょっと柔らかくなって、ナイロンなんでね、で折れにくくなるんですよね。ひょっとしたら材質が変わってるかもしれないですよね。ちょっとやっぱり組んだ時は形、これも一回走らせたらすぐ柔らかくなるんで、地に頭が来てるけれど、フロントは後向けですね。これは駆動時に回転方向によって緩む方向とかと言いますけれど、多分走ってて緩むことはないです。でネジが入る方が、これがフロント側、上下はどちらでも一緒ですね。これをベアリングに合わせて入れます。何かにかぶってんのかな。スッと入るはずなんですが、こう入る。このまま入れられるんじゃないかな。この方が楽ですね。ということは先に止めてしまえばいいんだ。これも面白くて、右と左と違うんですよね。必ずこの方向でないとネジ閉まらないんで。なんでそうなの？なぜか分かんないけど、こっちが穴大きくてこっち小さい。だから逆にすると、こっちだとこれ入っていかない。ここで止まるんでね。何かのこだわりがあるんでしょう。この溝にぴったり。またなんか失敗してますね。これベルトが中に入んないといけないんでこの方法はダメと。忘れないように先にベルトを落としておきます。ベルトをかけて、それがで、そのまま入った。でこういうベルトの
前側はケースの中に入って後ろは上下に出てると。これでフロントのギアボックスができたと。これは固定されてなくて上下の挟み込みで固定するんですよね。でこれ動くんですよ、前後にこうね。これでベルトの針を決めると。すごい不安だったんですけどね、これはフロントベルトが緩んだってことはなかったですね。やっぱ19まで来ましたね。この本番用の車ってバンパー塗ってんのかな。これね、なんか色ついてる。そう、私これ感激したの。このバンパーは以前にはついてなかったんです。以前のバンパーもっと小さかったんですよね。でこの本番用の XL になってこのバンパーがついて、このままだったら面白くない。この赤にキャットって入ってある、これにすごい感激したんですよね。あ、シールか。シール。シールだね。これかっこよかったよね。でこんなバンパーって誰もつけてなかったしね、当時。なんか小さなこんな。なんでそんな大きいんだろうね、バンパーが。あんなサスペンションが逃げてあ、やっぱあれでも壊れるからよ。ああ、そうか。これはまたちょっとややこしいんですよね。これが例のショックセービング機構ね。すっごい長いビス。そうでまたね、バンパー外したらこれがバラバラになるんだよね。こういう状態になって、こういう状態ですね。まずこれがどこかでずれてきたんですね。これは組んだ人によって走りが随分違うよね。そうだからうまく走らないっていう人はうまく組めてない。これもさっき合わせたつもりなのがすでにもうアンダーカバーのこの鼻の位置がずれてる。一番難しいのは左右のバランスだろうね。そう全体的にこう組み立ててくるから、このバランスが取れてないとうまく走らない。前もこれを打ってて、打ったはいいは途中まで組んでできないからあと組んでくださいっていうのは結構あったんでね。これもね、電動ドライバー使いたいんですけど、これちょっとネジが小さいんですね。すごい、日本の国旗 KC 元のステッカーより綺麗。48はゼッケンかな、その時の。そう、ゼッケン48番。もうそこまで再現されて。この48のフルボケたのがいいよね。もともと白いよね、これね。もともと真っ白やもんね、これね。難航してるね。ちょっとなんか根本的にちょっと間違いを犯してる。合わない。あ多分ね、アンダーカバーの穴が小さいから本当はこれスッと入んないといけないんで、アンダーカバーで、でかくするの。ちょっとでかくして、ここはこうねじ込むとこじゃないんでね。あれ 3.2 とか言ってたやつやな。そう、それは 3.2 じゃなくて 2.9 ぐらいになってしまった。あ、小さかったのね。小さかった。ああ、測ってなかったっけ。そう、こういかないとダメ。 3.5。なんでこれこれちょっとでもずれると入らなくなるんで、ちょっと結構シビアですね。ここの部分の取り付けは結構難しいんで、とりあえずバンパーなしでまずこれを仮組みして、そしてそのままそろっと抜いて、で改めてバンパーを入れると楽ですね。最初からバンパーを入れようとするとなかなか位置が合わないんで、ワッシャーを入れてナイロンナットで締め込むと。この辺がちょっと以前の車とは違うところで、前は上下両方で別々のネジでやってたんですよね。今この方が楽ですよね。電車がかかってるってことを確認して、
これで駆動系は一応完成です。ステップ20に入ります。リアのカバーですね。これで一応 B バックが終了です。ステーですね。こういう状態ですね。これが溝にはまってるんで、これでウィングの高さの調整できますね。これ上げたり下げたりですね。これはもちろん一番最後で、これ向きが間違えないようにこれはネジは1本しか止まりません。こういう状態ですね。今度はこのギアカバー、これも後ろはこの下に潜り込むんで、これ結構邪魔するんですよね。一回緩めてここ外してしまった方がやりやすいです。下に潜り込ませますね。ここにネジ止まるわけじゃないんですけれど、これがここについて、この辺がこの車の厄介というか、下に入るものを後からつけるんで、また緩めないといけない。穴をあるから。まずこういう状態ですね。ここはちょっと空間があるんですけれど、なんか入るはず